沖縄市で三線と太鼓の教室を営む松田三宅です。旧盆初日の今朝、ご先祖様をお迎えするのに欠かせない運慶重視作りに勤しんでいました。娘のニコちゃんと教室のお弟子さん親子も一緒にお手伝い。松田家にはいつもたくさんのお弟子さんが集まるため、およそ20人分の重視を用意します。松田家の重視、具材のこだわりは豚肉です。こだわりと言いますか、めっちゃこだわってて、はい、これ実家の豚のお肉です。せっかくね、生きていたものを食べてるから残しちゃいけないよとずっと言われてきたので、大事に子供たちにも伝えていこうと思います。すべての具材を炒め炊飯器へ。待つことおよそ1時間。実家で育てた豚をふんだんに入れた運慶ジューシーが完成と思いきや、もう一つ工程が。これ何を入れるんですか？バターです。バター？バターは絶対です。なんかこれって最初批判的だったんですけど、食べたら美味しくて、もうそれがもう毎年恒例になってる感じですね。嫁のジューシーは沖縄一だと思いますね、はい。松田さんにとって運慶とは、気合を入れて心を込めてお迎えしています。みんなが集まってくれるのもあったり、またこのご先祖様の、昔はこうだったよって話もみんなですることができるので楽しみにしています。家庭によって特徴が異なる旧盆スタイル、皆さんはどのように過ごしますか？